画面を見てください。これ約5万円で売れます。そしてこっちがこのレンズの仕入れ画面6500円です。6500円のジャンクが約5万円で売れるってことですか？そうなんです。差額にして43500円。1本のレンズでです。いやいや、それきっと運が良かっただけでしょう。わかります。そう思いますよね。でも違うんです。これは運じゃなくて修理の技術で生まれる差額なんです。今日この動画では6500円のジャンクが5万円に化けるまでの修理工程を全て公開します。対象のレンズはフィルムレンズの目玉と呼ばれるアサヒペンタックススーパータクマ 50mmF1.4 です。最後まで見てくれた方は押し入れに眠っているジャンクカメラやレンズが実は宝の山かもしれないということに気づくはずです。どうもリペアマスターのせいです。今回の動画はカメラ修理の工程をテーマにジャンク状態のスーパータクマがどうやって5万円で売れる商品に生まれ変わるのかを実演を交えながらお見せしていきます。修理って自分にもできるのかなと不安な方も最後にはこれなら自分にもできるかもと思えるはずです。実は最近僕の公式 LINE にはカメラ修理ってどこから手をつければいいですか？ジャンク品って怖くて買えませんというご相談が本当にたくさん届いています。そう僕も同じことを思ってました。ですよね。だからこそ今日実際のレンズを使って一連の流れをお見せすることにしました。今までモヤモヤしていたものが見終わる頃にはすっきり晴れているはずです。皆さんはこんな経験ありませんか？ハードオフのジャンクコーナーを除いてこれ安いなと思ったレンズがあったけど結局怖くて買えずに帰ってきた。あります。値札を裏返したり戻したりして結局棚に戻しました。わかります。痛いほどわかります。だって買って動かなかったらどうしよう。直し方なんてわからない。そう思うのが普通ですよ。僕もカメラせどりを始めた頃はジャンクコーナーの前で30分ぐらい立ち尽くして結局何も買わずに帰ってきた日が何度もありました。そうだったんですか？そうなんですよ。今でこそ修理の動画を撮らせてもらってますけど最初は皆さんと全く同じ怖くて手が出せない側の人間でした。ここで皆さんの中にあるモヤモヤを整理させてください。修理に踏み出せない理由は大体この3つに集約されます。1つ目、何の道具を使えばいいかわからない。2つ目、どこをどう触れば治るのかがわからない。3つ目、壊してしまった時の損失が怖い。全部当てはまってます。そうですよね。これほぼ全員が同じ壁にぶつかります。僕も最初の修理はめちゃくちゃ怖かったです。初めて分解したのはキヤノンの古いレンズだったんですけどネジを1本外しただけでもう戻せないんじゃないかって手が震えました。結果最初の1本はバラしすぎて元に戻せず見事にゴミにしました。仕入れ値2000円がただの部品の山に変わった瞬間です。それは心折れますね。折れました。一度しまい込みました。でも1本壊した経験があったから次が直せたんです。これ本当です。ここで考えてみてください。修理ができないままでいるとジャンクコーナーはただの危険ゾーンにしか見えません。でも修理ができるようになると同じジャンクコーナーがお宝コーナーに変わります。つまり修理スキルがあるかないかで同じ景色が180度違って見えるんです。同じ場所なのに見える世界が変わるってことですか？そう、まさにそういうことです。これがリペアマスターと一般のセドラーの一番の違いです。今日お見せする修理は工具さえ揃っていれば誰でも再現できる手順になっています。例えるならガレージで埃をかぶったクラシックカーに近いです。エンジンが止まっているだけで車そのものは生きている。サビを落としてオイルを刺して磨き上げる。それだけでもう一度走り出します。カメラレンズも全く同じ。部品が壊れているわけじゃなく汚れているだけのものが市場には山ほど眠っています。ここ重要なのでもう一度言います。部品が壊れているわけじゃなく汚れているだけ。これが今日の核心です。冒頭でお見せした通り僕は今回のスーパータクマを6500円で仕入れ5万円で販売。差額43500円。1本のレンズです。そして僕の受講生にも同じ手法で月利10万円から30万円を達成している方がたくさんいます。自分にもこの差額が作れたら作れます。僕の経験上手順を守れば誰でも一定レベルまでは到達できます。今回紹介する修理工程以外にもカメラせどりで稼ぐためのリペア動画をこれからも配信していきます。見逃したくない方は今のうちにチャンネル登録をお願いします。それでは本編に入ります。仕入れ判断と外観チェック。まず修理に入る前にそもそもこのレンズが直せる個体なのかを見極める必要があります。直せないジャンクもあるんですか？あります。致命傷を負った個体は手を出さない方がいいです。具体的にはカビが内部の貼り合わせ面まで侵食している。絞りマネが完全に壊れている。マウント部分にぶつけた跡があり歪んでいる。この辺りは初心者は手を出さないでください。修理コストの方が高くつきます。逆に狙うべき症状はこの3つです。絞り針に油染みが付着しているだけ、レンズの曇りが軽度、ピンとリングがスカスカなだけ。これらは汚れているだけのケースが大半なので清掃で蘇ります。今回仕入れたスーパータクマは後ろ玉中玉あたりに薄い曇り、大きなゴミがある状態。まさに狙い目でした。お店は6500円ってなんでそんなに安く出てたんですか？これがポイントなんです。お店の人は油染みや曇りの状態を細かく検品しません。動作未確認、ジャンクというラベルで一律の値付けをしているお店が多いんです。これがジャンクコーナーが宝の山になる仕組みです。必要な工具を揃える。次に工具です。修理用の道具って特殊なものが必要なんでしょう。実は最低限なら5000円以内で全部揃います。今回使う工具はこちら。ジャンクカメラ用コンパスやカニ目レンチ、レン
ンズの押さえリングを外す。精密ドライバーセット。ブロワー、ホコリを吹き飛ばす。レンズクリーニングペーパー。レンズ清掃用紙。無水エタノール。レンズ外観清掃用。中和液。自分で作る。レンズクリーニング液。ベンジン。絞りバネの油落とし。ピンセット。細かい部品の取り扱い。ここ重要です。必ずカニ目レンチを使ってください。マイナスドライバーじゃダメなんですか？ダメです。断言します。マイナスドライバーで代用すると 100% の確率でレンズに傷が入ります。これは僕の経験上何度も見てきました。工具をケチって5万円のレンズを傷物にしてしまうのは本末転倒です。最初に投資すべきは工具です。それでは実際の修理に入ります。
修理が終わったら最終チェックをします。ピントリングはスムーズに動くか、絞りリングはクリック感があるか、絞り金は各 F 値で正しく動くか、レンズ内部にゴミやホコリが残っていないか、この4点をクリアできれば修理は完了です。修理が終われば次は出品写真の撮影です。出品写真は全体像、マウント側、前玉後ろ側側、フィルター枠、絞り金の開放と最小絞り、最低でもこれだけのカットを取ります。ここ重要なんでもう一度言います。写真の質で売値は 1.5 倍変わります。これは僕の経験上間違いなく言えることです。5万円で売れるのは修理で綺麗に仕上がったことに加えて、写真で状態の良さがちゃんと伝わるからです。ここまで修理の工程をお見せしてきました。少し厳しいことをあえて言いますが、今日この動画を見てなるほど勉強になったって終わってしまうと、皆さんの押し入れの奥に眠っているジャンクは今日も明日もただのジャンクのままです。いきなり厳しい。そう、厳しいことを言いました。でもこれ僕が皆さんに伝えたい一番大切なことだから言うんです。この人暑苦しいなと思った人もいるかもしれません。余計なお世話だよと思った人もいるかもしれません。でもですね、修理スキルって筋トレの超回復にすごく似てるんです。1本目は壊します。2本目はギリギリ動きます。3本目からようやくちゃんと直せるようになります。最初の数本で経験が積まれて4本目以降から急激に上達する。つまり1本目の失敗は未来のあなたへの投資なんです。僕も最初の1本でレンズをゴミにしました。でもその1本があったから今こうして6500円のジャンクを5万円で売れる自分になりました。行動した人だけが見える景色が変わります。今日の動画を見てまずは1本ジャンクコーナーで安いレンズを買ってみてください。応援しています。いつも応援本当にありがとうございます。ここまで見てくれた方には僕がこれまでカメラ背取りとリペアで得たノウハウを凝縮した5大特典をプレゼントいたします。特典1、本当は公開したくない僕が実際に行っているリアルなカメラ修理プレミアム動画。特典2、知る人ぞ知る僕が実際にカメラリペアの際に使用する紙道具11選。特典3、カメラのキタムラなどネットショップの電脳仕入れ方法を徹底解説した PDF ファイル。特典4、コンタックスのややこしいレンズを解説したフィルムレンズ基礎知識 PDF ファイル。特典5、高値での販売を可能とする出品写真の撮影機材リスト。これらの5大特典をプレゼントさせていただきます。気になる方はプレゼントがなくならない今のうちに受け取ってください。受け取り方法は画面に表示されている QR コードを読むか、概要欄のリンクをタップしてアプリを開くを押していただければ OK です。ということで今回も最後まで見てくれてありがとうございました。もしこの動画が少しでも良かったと思ってくれた方はコメントと高評価をお願いします。他にも修理してほしいレンズがあるという方はコメント欄でリクエストしてください。次回以降の動画で取り上げさせていただきます。今後もカメラ修理や背取りについて話していきますので、そういった動画を見逃したくないという方はぜひ今のうちにチャンネル登録よろしくお願いします。それでは次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。